ヴィッセル神戸対鹿島アントラーズエキシビジョンマッチ、まもなくキックオフです。この最悪のコンディションプレーに影響しそうです。サポーターの声援を一身に背負いヴィッセル神戸ピッチに入ってきました。ホームのヴィッセル神戸スターティングイレブンは、ゴールキーパーは前田、ディフェンダーは貝本、トーマス、吉田、布部、ミッドフィルダーの吉村、久保田、陣野、長谷部、フォワードの長島、キムドフン。アウェーの鹿島アントラーズスターティングイレブンは、ゴールキーパーは高桑、ディフェンダーの奥野、秋田、相馬、奈良橋、ミッドフィルダーは本田、ジョルジーニョ、ビスマルク、増田、フォワードは柳沢、マジーニョ。以上が両チームスターティングイレブンです。さあ、まもなくキックオフです。キックオフのホイッスルが鳴りました。前半45分始まりました。ヴィッセルアントラーズを迎えてのホームゲーム。後ろへ、そして一旦戻します。パスをつないでいきます。早いパス回し、これは危ない、危険すぎる。おっと、痛いところでのファール。ヴィッセル神戸フリーキックです。小さく出した、ドリブル突破、後ろに戻します。ドリブル大きく上げた、ゴールラインを割りました。コーナーキックです。どこを狙ってくるのでしょうか。ゴール前に縦島のユニフォームが集まります。頭で合わせた、かろうじてセーブしました。細かくつなぎます。短いボール、鹿島アントラーズ守りを固めています。長いボール、大きくクリア、ここは回り込んでいます。ここからどう持っていくのでしょうか。ファーサイド、頭で合わせた、ゴールラインを割りました。さあ、ゴールキックです。一旦下げます。ドリブル、パスを回します。ここからどう持っていくのでしょうか。シュートをクリア、攻めきれませんでした。細かくつないで後ろに戻して、そして後ろへ、大きくクリア、フィニッシュの形まで持っていけない。ここからどう持っていくのでしょうか。競り勝った、大きくクリア、守備には定評があります。大きくクリア、ナイスディフェンス。あっと、前半終了のホイッスル。両チーム互角の展開でした。試合開始。
開始です。後半45分始まりました。後半どのような展開になるのでしょうか。ヴィッセル神戸ディフェンスラインがうまく機能しています。強烈な右足、そろそろ10分です。いい感じです。狙った、体を張る、クリア。ここは回り込んでいます。サポートが遅いですね。一旦戻します。サポートが遅いですね。奪った、強引に切れ込む。鹿島アントラーズカウンター狙いでしょうか。クリア。どうにも攻めきれません。細かくつなぎます。おーっと、シュート、ゴール、ゴール。やりました、ナイスです。キーパー及びません。ヴィッセル神戸先制のゴール。プレーが出ました。では見てみましょう。短いボール。後半30分をすでに経過しています。大きくクリア、攻めきれませんでした。ゆっくりとパスを回します。残り5分、そろそろ危険な時間帯。鹿島アントラーズ最後まで投げてはいけません。センタリング、もう時間がないぞ。中に入れた、ヘディング、ゴール、ゴール、ナイスです。決まりました。よく動きを見ていました。ヴィッセル神戸ダメ押しのゴール。プレーで出ています。ここで笛です。ヴィッセル神戸なんとか勝利を手にしました。実況を忘れ、思わず応援したくなった試合でした。満足できる内容だったのではないでしょうか。そろそろお別れの時間がやってまいりました。また皆さんとお会いできることを楽しみにしています。今日の感動の余韻に浸りながらお別れさせていただきます。実況は私、真鍋優でお送りいたしました。